秋なのにくしゃみが止まらない。それ、花粉症かも。春は杉やヒノキが有名ですが、秋はヨモギ、ブタクサなどの雑草系の花粉が飛びますよ。これらは河原や公園など身近な場所にたくさん生えているんですよ。ブタクサやヨモギは8月から10月が飛散シーズンです。この時期にくしゃみ、鼻水、目のかゆみの症状がある人は秋の花粉症の可能性があります。症状は春の花粉症と同じように鼻炎や結膜炎として現れるんですよ。原因を特定して適切な対応を取ることができます。